今回はスクワットよりも簡単に足痩せすることができて、プランクよりも簡単にお腹に効かすことができるドッグユリンというのを紹介していきます。今回のエクササイズはとっても簡単なのにしっかり効く初級者から中級者向けのエクササイズです。各足交互に行いますので20秒ずつ合わせて40秒のエクササイズです。簡単で効果的なエクササイズを行いたいよって方にはおすすめなメニューになってます。はい、皆さんこんにちは、タートルです。今回ですね、ドッグユリンというエクササイズを紹介していくんですけども、名前の通り犬がユリンおしっこをする格好のエクササイズ名になります。足痩せメニュー、腹筋メニューの2種目行っていきます。男性は足痩せ別にいいやと思ってる方多いと思いますが、実は足痩せメニューには弱っている中殿筋、小殿筋、もも裏、姿勢を正すために大切な筋肉が足痩せメニューには含まれてます。足よりもお腹が気になる、そういった方もですね、今回のエクササイズやってみてください。スクワットよりも簡単で効果的なんですけども、実はスクワットってやり方によっては反り腰になりやすくなってしまいます。大きな筋肉鍛えた方が痩せるのかな、足痩せするためにスクワット頑張ろうそう思ってる方が、実は反り腰になりやすくなって太ももの前の疲れが取れない、お腹が出た姿勢になってしまう、そういったことになってしまう可能性があるんです。なぜかというと、スクワットの姿勢って意外と上体が斜めになって行いますので、腹筋よりも腰の筋肉を鍛えてしまうことがあります。そうなるとお腹と背中の筋肉のバランスによって反り腰が悪化してお腹がさらに出てしまう、そういったことが起きます。今回はその点安心してできるメニューになってますので、一緒に頑張ってください。それでは2種目紹介していきます。各足20秒ずつ行います。まずは下半身を使っていきます。四つん這いの状態で足をできれば伸ばして真横に持ってきて、今犬のおしっこの格好をしていると思います。このまま上げてる足を動かしていきます。こういう感じです。足もし真横来ないよって方はちょっと曲げてもいいです。ですが、できるだけ横に持ってきて動かしてください。伸ばして後ろで動かすよりもちょっと曲げて真横の方がいいです。これを各足20秒ずつ動かしてください。できれば重心が軸足に寄らないように、できれば上げてる側の足の手に重心をこっちに乗せて体幹まっすぐ保って動かしてください。こういう感じです。一応手は両方つきますけど、重心は上げてる足の手、体まっすぐ動かしてください。それでは頑張っていきましょう。いきます、スタート。こういう感じで動かすだけです。動く幅はね、できるだけ大きく動いてください。こういう感じ、犬のおしっこです。うー、もうお尻が痛い、あーくー、お尻が痛い、ぐわっ、1セット目からしてお尻が痛い。さあ反対いきます、スタート。体重は上げてる足の手です。あー、お尻が効いてる。つま先はね、できるだけまっすぐ前向けてください。きつい、犬ってすごい、これでおしっこするってすごい。 OK、じゃあ、さあ今度はしっかり腹筋体幹を鍛えることができるメニューになります。同じように四つん這いの状態から足を持ち上げて、こういう感じ、つかずに上げときます。これでキープ、できるだけ高く上げます。もし難しい方はちょっと膝をね、後ろに持ってって手を前に出して、こういう感じでキープ。もしね、股関節痛くなったらたまに下ろしていいです。ですが、またすぐ持ち上げてキープ、これがね、意外と効くんです。いきましょう。それではいきます、スタート。これでキープ。あ、結構つらい。足はね、横にならずにもも上向けて、ギャーは、ほっほっ、これね、自然とね、プランクみたいにね、お腹に力入ってるんです。よし、あ、はあ、もうどこがつらいかわかんないぐらいつらい。さあ、いきます、反対、真横足持ってきて、こっから浮かせます。いきます、スタート。よっしゃ、これで持ち上げる、あ、スライク。もしね、スライク頭に降りて、また上げて、これでキープ。できるだけ足は前です。いや、片側の腹筋がスライク、じゃあ、はあ、はあ、よっしゃ、頑張っていきましょう。今度はハジメと一緒です。
真横です。いきます、スタート。2セット目はねやっぱり辛いですよね。効いてる、お尻が、お尻の横に効いてればね正解です。うおーうおーおー、オッケー。いやー、さあ行きます、スタート。ドリャー、みんな頑張って、お尻、お尻をねいじめよう。今日はしょうがない、お尻をいじめよう。血液決めよう、お尻をいじめよう。さあ、あと少し、足がね、動きがね、オッケー。いやー、犬ってすごい。さあ、いきますよ、しっかり足上げて、スタート。このね、動きたいのに動かない、この止まったままってね辛いっすよね。できるだけ足上げて、強い、大丈夫、みんな頑張ってますか。頑張って、もう少し、ゲッゲッジャー、ふぅ。ちょっとね肩もだるいと思いますが、ちょっと回してね肩の力取って、さあいきます、スタート。ドリャー、うわー、皆さんどうですか、ちゃんとももが持ち上がってますか。これね、まあ、お腹触れないから分かんないと思いますが、これ腹筋すごい使ってるんですよね、実は。あはは、うおー、よっしゃ、オッケー。さあラスト、最後はね肘少し前に出して、膝をついて腰を丸めたまま、このまま最後にキープ。これ最後20秒です。ラストいきましょう、頑張って、スタート。最後はね、このね膝ついたプランクで体幹を最後しっかり鍛えて頑張っていきましょう。あと少し、お尻をしっかり締めてください。うわ、あ、オッケー、ザー、お疲れ様でした。いやー、ドッグユーリン、皆さんどうでしたか。しっかりねお尻に効いたよ、腹筋効いたよって方はグッドボタンやコメントでよかったら教えてください。各種 SNS もやってますんで、説明欄からリンク見てもらってフォローしておいてください。今回もご視聴ありがとうございました。